マジギデートダイアリー、はい、シチュエーション、そうパズドラ Z。 ああなるほど。じゃあ人物、堀北真希。堀北真希さん、デートスタート。あのね、僕がインターネットでいろいろと調べてた結果、あのパズドラ好きな人ってシャレが通じない人が多いんだよねなんかそういう人がね多い気がするからさ、だから新作パズドラ Z がね、まあもう発売になりますから、もうガチで楽しみたいと思うんですよ。パズドラ大好きな人はもうどんなダンジョンが出るんだろう、どんなパズルがね繰り広げられるんだろう、新要素あるのかなと思ってると思うんだよ。顔全部を堀北真希さんにしてやろうと思うね。パズドラ好きな人に対する怒り、だから今までなんかクリスタルみたいなやつがどんどん落ちてくるでしょ、うん、あれが色の違う堀北真希さんで堀北真希の色を変えるパズドラ Z に、まあその僕がなんとか権力を持ってそのゲーム会社に行って変えてもらって、でまあもう言おうか、僕らの動画にねクソ検索やろうっていうのを入れる人のやつだけ限定でそのバージョンを送り込みますできるかな、分かってほしいな、その人に届けと思うけどなその人何をしたい、コメント待ってます、コメント待ってます、クソ検索やろうですよ。ああ、お願いします、ありがとう。